コードを倒すにはシンプルに力で対処するしかない。奴を圧倒する力でな。欲しいんだろ、力が。意識なき今こそその手に新たな力を、純粋な武器としてのカーマを。てめえこそ分かってるはずだろ、俺がどれだけカーマを毛嫌いしてんのか。火影殿を守る力もないお前に里にいる資格が果たしてあるか。どうするかはお前次第だ。かわいそう、カワキったら。一人残らず報いを受けさせ。カワキは殺さない約束でしょ。分かってるよ。カワキのことが欲しいなら行動に移さねえとよ。慌てないの、カワキたちには監視がついてるわ。それに誤差と全てでコードを捜索してるのよ。言っとくけど、私の戦闘能力には期待しないでね。私が目となり耳となる代わりに、あなたは私を守るナイトってわけ。カワキやボルトは大好きだ。君の魅力では魅了できないから、不測の事態もあり得る。それじゃあ僕が困るんだ。紹介しておくわ、もう一人のナイトをね。もう一人のナイトってどんなやつなんだい。大津月以外で唯一私を殺せる存在よ。新しい男かよ。降りなさいデイモン、初対面の人に飛び乗らないって約束でしょ。見つかっちゃったか。やれやれ、手出しは無用よ。ちょうどいいわ。消えろ。こいつはなかなかヤバいね。イエーイ、私のもう一人のナイトにして実の弟デイモンよ。ボルト、カワキ君まだ帰ってない？え、なになに、今晩ごちそう。まさかそれ晩飯のつもりじゃねえだろうな。飽きたんだよ。いいだろ、たまには。あんたが守ってるこの里をこっから眺めんのが好きなんだ。もともと何の問題もねえ平和なとこに、問題だらけのよそ者が迷い込んできてんだからよ。とっとと帰るぞ、バカ息子。毎日毎日ご苦労なこったぜ。お前らいつどこから襲ってくるかわかんねえ敵に狙われてるんだ。敵はボルトたちの居場所を伝えるのが仕事で、木の葉の感知班は超優秀だし、里全体も感知システムで守られてる。こっそり出入りしようとしたって絶対にバレるんだからさ。チャクラを消すか。ああ分かった、どんな手がかりでもいい、引き続きよろしく頼む。難航してるようだな。コードは比較的慎重なところがあるが、特段頭が切れるってタイプでもない。悪いが俺は今でもこう考えてるぜ。少し前の俺なら思いもしなかった、こうして木の葉の世話になってる未来なんてな。火影殿のためなら奴はどんな代償も厭わないだろう。人間の愛情なんてな、見方を変えればただの執着。木の葉に報復するつもりも失せちまったなんて可能性はねえか。君にしては随分楽観的な考えだな。こういう想定外なら大歓迎なんだがよ。ゴミ出してくる。お前らこんな時間に。忘れそうだからよ。こちら西、カワキの外出を確認。手には資源ゴミを持っている模様。カワキ帰宅、異常なし。なあカワキ。なんだお前、やけに不機嫌じゃねえか。気が散んだろ、話しかけねえでくれねえか。何もなけりゃいいんだけどよ。ボルトにカワキ、共に建物内からチャクラ反応を確認。異常なし、監視を続行する。カワキ、お前やっぱなんか隠してるだろ。カワキがなんか企んでやがんだよ。何言ってんだお前。こっちだ父ちゃん。カワキが出て行った。今家にいんのは多分影分身だ。悪いがドアを開けてくんねえか。ちょっと確かめたいことがあるんだ。おい、案内してくれ。奴はどっちだ。もう少し右、そのまままっすぐ進んで。やあカワキ、久しぶり。ちょっと太った。だがボルトが言うには、カワキは自らの意志で逃げたって話だ。今さらどこへ行こうっていうの。とにかく探すしかねえだろう。ひょっとしてかなり遠くまで行っちまったんじゃねえのか。勘違いあんじゃカワキは追えねえよ。ボルト、父ちゃんたちに任せておけ。最後に気配を感じた時には西に向かってたはずだ。俺が見つけなきゃ。少し話をしようじゃないか、僕らの今後について。バカだな。お前
前、イスキを殺した奴に報復してえんだってな。やるんなら俺をやれ。そんでこの墓からは手を引くんだ。確かに君が犯した罪は重い。何人だろうとこの手で殺す。いい加減にすんのはあんたよ。ああ、もうカワキの綺麗なお顔がボロボロじゃないの。僕は大月の意志を継ぐ者。マキ一式の意向に沿い、真珠に食われてあっけなく死ぬ前にこの手で直接殺してやろうってだけのことさ。君に会いたいって人がいるんだよ。まったく気に食わないが。チャクラの消えたカワキを追ってきたのか。どうやって。さあね、大つつきだからか、それともカーマの影響か。おいコード、俺をどっかへ連れてくんだろ。こいつに構うな。さっさとやれよ。七代目は死なせねえ。絶対にこの命に変えてもな。威勢の良さだけは一人前のようだが、火影を守るために君に一体何ができるっていうんだ。カワキ、俺を殺しのリストから除外したと言ったな。なのに除外した。そいつのためにそいつと交渉したい。じゃあさっさと行こうか。ちょっと待てお前ら、勝手に話進めてんじゃねえよ。あの人がどう思うが関係ねえ。勝手にしろってばさ。お前のことは俺が守んぜ。大つつき桃式の器、渦巻ボルトか。僕はコード、大つつきを崇拝し彼らの大いなる意志を継ぐものだ。だからこそ心苦しい。真珠を生やすための生贄として君を十尾に食わせなきゃならないことがね。逃げろボルト、万に一つも勝てるわけがねえ。分かってんだろ。父ちゃんが来ちまう前に俺たちでこいつを片付けちまおうぜ。ボルト、ニシ、ボルト今どこだ。話があるんだ。あ、はい、あの近くにはいないようです。は？こいつの使い方がなってないな。別のところにあるんだ。それは長い時を生き蓄積された大つつきの戦闘経験値。ボルト！証拠りもなくまた出てきやがって。ようやくお出ましか。カワキ、もう少し離れてろ。以前のようには精神を乗っ取られることなく正気を保ったまま桃式の力を支配しているようね。甘く見ない方がいいんじゃないの。ボルトの捜索に集中してくる。おそらくそこにカワキもいるはずだ。最悪敵も一緒にな。俺が一緒に行ってやる。今んとこ俺しか動ける人間がいねえからな。しかもる。私も行く。じっとしていられない。バカ言え。お前に何かあったらヒマはどうすんだ。ここは俺に免じて従ってくれ。お兄ちゃんとカワキを連れて絶対無事に戻ってくるよね。当たり前だろ。その状態は何だ。桃式の野郎はどこ行きやがった。薬の効果なのか何なのか、なんせ俺もこんなの初めてだからよ。アマドにもらったその薬、効果がどうであれ桃式が消えてなくなるわけじゃない。君は大つつきだ。この先もずっ行こうかカワキ。かつくな、お前ら二人とも嫌いだ。見つけたぞ、ボルトだ。北西へおよそ40キロ地点。よし行くか。むしろ昔より相当長く維持できるってばよ、年の子ってやつでな。
早すぎる。誰か協力者でもいるんでしょうか。探すのに散々苦労したからね。すでに7代目が向かってる。頼むぞカワキ、せっかくここまで来たんだ。下手を打つんじゃないぞ。消える螺旋丸か、気をつけないとな。おい、ボルト！くそ、まさか薬の副作用ってやつか。なんだ、何が起こ…よう、バカズ。ダメだ、体が動かねえ。桃敷を倒した直後、俺がガーマを刻まれた時、カラの残りカスも変われ、構造。螺旋か。もしき螺旋岩。デタラメな破壊力だ。さっきまでのカーマの力とはレベルが違う。ももしき、君もチャクラの実が欲しいんだろ。螺旋弾。聞き分けのないやつめ、望み通りにしてやろう。また暴走してんのか。ったく、めんどくせえ。カワキ、あとは俺とシカマルに任せて。大丈夫なんかじゃねえよ。なんで来ちまうんだよ。桃式、こいつを抑えている限り火影は一歩も動けない。借りを返す絶好の機会だと思わないか。息子の姿を借りて親を葬る、これ以上の復讐はないとは思わないか。ゲス野郎。ざけんなよこの野郎。ハワキ、もうよせ。超大玉螺旋が。なんだ、吸収されているだと。意識なき今こそ純粋な武器としてのカーマを。カワキ、多分右腕を直した時点でカーマの処置も完了していたんだわ。誰と話してる。どこかに仲間がいるのか。カワキ、そうやって何も知らんまま他人に利用され続けるがいい。十尾の餌になるその時までな。なるほどな、だんだん分かってきたぜ。お前本当にカワキだよな。邪魔しねえでくれねえか。螺旋弾。正気か、お前。こいつはボルトだ。そこが問題なんだ。だから代わりに俺がやる。他に方法がねえだろうが。勝手に決めつけんじゃねえよ。てめえがそうしてろ、邪魔すんじゃねえ。もう少しで殺しちまうところだった、自分の父ちゃん。ボルト、覚えてるか、前に俺が言ったこと。おい待て、何言ってんだ。父ちゃんごめん、烈風症。やれ兄弟。
ボルト。起きろ、ボルト。ボルト。クソだろ。ボルト！やれやれ。まさかこんな事態になるとはね。カワキがカーマを取り戻し、ボルトを殺すなんて。それ以上近づけばこいつを殺す。やれよ。俺にはどうでもいい。じゃあな。また会おう。七代目の命を脅かす者は、たとえ兄弟だろうと排除する。ナルト、ボルト、辛い状況だが、まだ戦いは終わってねえ。嘘だって言ってくれ。しっかりしねえか、ほかげなんだろてめえはよ。親のお前がふぬけてる場合じゃねえぞ。まずはてめえだ。なんだおめえ戦ってんのか。後で話そう。なんでつまんねえな。今の僕じゃカワキ、君にはとても太刀打ちできないようだ。カワキとの戦いでかなり消耗してるはずだ。まずはリミッターを解除するのが先のようだね。カワキについては考えねえとな。今後の対応ってやつをよ。この葉じゃ手に余るから、どっかへ追い出そうとでも言うのかよ。正式な裁きにかけるのが相当だ。やつだけ特別扱いするわけにはいかねえ。家族がそばにいてやれないで、誰があいつの味方してやれんだよ。殺されてんだぞ息子を。やめろっつってんだろ。殺されとって人を勝手によ、死人扱いすんなってばさ。ボルト、親に心配かけやがって。おい、何がどうなってんだ。我が唯一の貴重な器だ。決して失うわけにはいかん。我自身のためにな。我が蘇生させた。カーマを使ってな。カーマ？やむなく残りのカーマを変換し、失われた細胞組織を新たに作ってやったのだ。おかげで我が転生は叶わぬ夢と消えたがな、ジュービエの生贄として成熟したということだ。フォードもじきにその事実に気づく。次に死ねばそこで終わりだということを肝に銘じておけ。なぜそれが起こるのか、その理由は我にも見えぬ。直したのはどうやら桃式らしい。本当か。奴が言うには、残りのカーマで俺の体を作ったらしいんだ。しかもその過程でカーマの残りのデータも全て解凍されたみたい。つまり完全な大筒きになった。結果を出さなきゃこの寂しい関係すらも失うわよ。それなら問題ない。すでに手は打ってある。アマドの野郎、すでに復元してやがったんだ。俺に無断でな。初めてこいつの存在に感謝したよ。そして思い知った。俺にはこいつが必要だ。生きてるとは思わなかったぜ、ボルト。その青き瞳はいずれ貴様から全てを奪い去る。お前が助かったってことはよ、七代目の命を脅かす存在が生き延びたってことだ。それを忘れるな。七代目の命を脅かす奴は誰だろうとぶっ殺す。俺がこの手で